盛大に始まったのはタレントのぼる塾を迎えて開催されたウェルカニトゥカニバーサリーパーティー。鳥取県をカニ取り県に改め、カニを PR するウェルカニキャンペーン10年目突入を祝いました。早速田辺さんがカニ鍋を試食です。もう本当に身がもうふわって柔らかくて、お出汁がすごい美味しくて、もうお鍋にすることによってカニの旨味が全部こうくって出ていて、その野菜だったりキノコにすごい美味しい出汁がもう染みついて最高に幸せです。続いてアンディさんはカニ重を。特別に濃い味付けはないんですけど、もう十分このカニのエキスだけで米が進む。そしてこのカニ味噌がもう集大成です。もうこれはもうカニの歴史がもう駆け巡りますね。走馬灯のように頭の中で豪快な食べっぷりで会場を盛り上げた田辺さん、鳥取県の平井知事からカニプリンセスに任命されました。旬のカニが当たるカニ取り券ウェルカニキャンペーンは来年2月までです。